車内は他のお客様の乗り物については、自動などご自身のお席におきましても必ずマスクの着用をお願いいたします。また、国立と伊東自治体のカーテンのあるお席をご利用のお客様は必ずカーテンのご利用をお願いいたします。また、伊東バスのお客様はお客様同士の間隔に配慮して立ち入りを行っておりますので、係員に無断での席のご利用はおやめください。ベッドをご利用のお客様は、ベッド前にいるが不要不整理をお守りください。また、自転車の利用時間はなるべく短くしていただき、ステージ内での残飯飲食はお控えください。テーブルマッチの係場や新車両の左島、残飯ステージなどは立ち入り制限を行っておりますので、ご協力をお願いいたします。
ます。